の皆さんこんばんは、むくろです。はい、ということで今日は恋愛相談、はい、来ました。第何弾だろう、4回ぐらいとか、それやってる方わかんないんですけど、はい、でもまあ夏になる、もう夏になってる、気づいたら恋愛盛んになるんじゃないかということで、はい、うちら恋愛経験ペペですが、もうすぐ入したらゼロみたいな本当に、はい、私たちができるだけ力になれるように頑張りますという企画です。はい、では答えていきますか。あ、これはでも、はい、えな、うん、さんにちょっとあれ聞きたいなっていうのが ありがとうございます。はい、いいですか、答えてもらっても頑張りたい、はい、ちょっと頑張りたい所存ではあります、ね、気持ちはクーバーということで、ガードが硬いから持てないって言われるんだけど、どうしたらガード緩くできるの待って、私がガード緩い人ってこと違う、ガード硬いって言われる感じじゃないですか。そうですよ。だそんなえなさんが気をつけてることあんのかなっていうちょうどこの間話になりまして、友達と、ちょっと話が違うんだけど、えな、うんうん、ってモテるよねってみんなに言われるんです、はいはい、恋愛の相談とかすると、え、でも言うてぇのはモテるからそんな困ってないでしょって言われるの、うん、本当にないんですとで、みんなそうやって油断してんのかなと思って、その話を女友達にしたの、うん、そしたら、いや違うよって、えなモテるでしょってみんなが思ってるから来ないんじゃなくて、えな本当に好きないよって言われたの。あ、それだって思って、で好きないことが逆にモテてる人みたいに見えてんの。あ、そういうことか、余裕が出てる、余裕が出てるっての、なんかちょっとのアプローチでもう揺るがないみたいな感じになってんのなるほどね。そうで、うちはそこで、え、みんなこれじゃないのってことに気づいたわけ。みんなもっとちょっと好きとか出してやってんだって感じになって、だからこの子も気づいてないの、自分の好きがないことに。なるほどね。だからまあガードが硬いっていうのは気づいてると思うんだけど、好きがないのね、うん、はいはいはい。それに気づいた時にもうちょっと気を楽にしたらいいんだと思った。気を楽に、なんか例えばじゃあそのみんなでいるっていう時に、うん、変になんか構えちゃうんだよね、ちょっとも隙を見せない。はいはいはい。え、だからもうちょっと気持ちを、あ、そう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 、柔らかくしていいわけ。柔らかくしていいんだね柔らかくしていいわけもっと恋愛したいよぐらいのオーラを放つ。いいわけ。てかね、その隙がある女になりたくない自分もいい。あー、なるほどね。これはわかる。ちょっとちょろいじゃないけど、ちょろいじゃないよ、女みたいな、ね、そう、なんかその女友達に言われたのは、うん、でエナがちょっとでもボディタッチしたらもう向こう来るって言われたの、うんうん、でボディタッチなんかしたくないんですけどって言って。あー、だからね、そういうのはね、そう、そういうのが嫌な自分もいるわけ、はい、でも諦めてそういう自分は諦めてそうだね、そうだね、やっぱりどっちかが歩み寄らない、始まらないから、ね、恋なんてものはね、うん、っていうのをもう言い聞かせるしかないよね。確かに。私はでもこの友達の話を聞いて、うん、あ、そっかってなったの最近、うん、やっぱりそこでハッとするしかないね。はいはい。それが解決かも。そうだね、頑張ろう、頑張ろう、うん、こういうのどうですか。彼氏の返信がどんどん遅くなって冷めてるのが伝わってきます。別れた方がいいんですかね。わお、これは結構同じ悩みの子多そうね。多いそうじゃん、うん、どうする自分だったら。その返信が遅くなっていくのが分かっていって冷めてるんだろうなって思ったらどうする。え、でもさ、実際これ全然経験あるというかさ、うんうん、返信が遅くなってるなとかさ感じたことあるから、うん、彼とかで、うん、え、でもじゃあそれでさ、くれる、それ。いや、そうなの、この子はもう別れるべきかなまで言ってんの、もう別れようかなって、うん、そこまではいけないんだよな。そこまではそれだけじゃいけないから、うん、その決断に私は陥らないかな。え、でも冷めてるのが伝わってきます。冷めてるのが辛いよね。例えば、遅くなってるし、他の部分でも冷めてるのが伝わった場合はどうする。う、ね、どうするのが正解かってね、難しいのよ。これ出ないよね、今だにこの世の中、うん、この世の中ずっとこれ言われてきて、うん、まだ出てないよね、うん、え、でも私それですごい考えた時期があったのよ。どうしてそうなったのかとかいろいろ考えた時に、その自分がそうしちゃってた節もあったんよね。最初にそうしちゃってたっていうのは、なんか相手を寂しい思いをさせてしまってた節があって、でそれで相手が疲れちゃって返信遅くなったりとか冷たくなってたりしてたのかもっていう結果にもなってた。え、寂しくさせたっていうのは具体的にはどういうこと。自分の方が全然マメじゃない、返信とか。あー、追われてる状況が固定されてたみたいな。あー、なるほどね。そうそうそう、それが当たり前みたいになっていて、そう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 、で相手もやっぱちょっとはね、うん、ちょっとはやっぱりこっちからの愛情表現とかもっと欲しいよっていうことで、もう冷めちゃったっていうか、まあそれでちょっともう、ね、そうそう、疲れちゃったよみたいなパターンもあると思うから、だからその子がそういう節があるなら、冷たい態度寂しいと思うけどめげずにこっちがめっちゃ愛情表現するとかは大事かなって思う。確かに求めすぎてたんだ。そうそうそう、ギブを、そうそうそう、はい、テイクどっちってここになるんだよねギブ&、ああ、ギブ、ギブ与える、ギブか、ギブ、ギブだね。ギブをしないといけないってことね、そのパターンの子はの場合はあるかも、うん、それは。そうそうそう、頑張ろう、乗り越えよう、はい、乗り換えよう、うん、乗り換えちゃったあ、これは結構あるある
せないかなっていうので、うんうんうん、いつもいい感じにはなるけど LINE だらだら続けてる間に向こうの既読が遅くなって終わっちゃう、それの繰り返しでまだ彼氏できたことないですっていう、まあ悩みですね。だらだら LINE ね、あるあるだよね、あるあるだよね、うん、しかもそのやっぱ LINE がずっと続けば続くほど新鮮味もなくなってて、ただ相手もまあ普通の LINE 相手になっていって既読どんどんだるくなってって、あるある、で終わっちゃう。めっちゃわかる、めっちゃわかる。だってどんなに好きな人でも別に LINE ってめんどくさいもんだから、だからこれ何がいけないって、うん、LINE しかしてないね。そうだよそうだよ、会ってないね。もう進展がないから話すことも特にないし、会わないと何も始まらないね。 LINE してる中で会ってどっか行きました、うん、そこでまた次の LINE の話題がね見つかったりするから、会わないと始まらない、始まらない。何にも LINE だけで付き合うとかないからないから会わないと言うって分かんないからないからないからもったいないね。いつもいい感じにはなってんだろ、うん、それには気づいてんだ、ね、そこのいい感じのタイミングでじゃあ、うん、会おうよってやったら遊ばないとダメだね。男の子っぽい性格の女の子でも可愛く甘えられる方法はいですか、知りたいと。でもさ思うんだけどさ、そんな子ってさちょっとでも超可愛くなるわけじゃん、逆に言ったら。あ、なるほど、確かにそれはあるね、うん、その子がやることでただの普通のことも超可愛く見えると思うから、逆に簡単だと思うんだけどね。でもちょっとのことですっごい大げさに見えるわけだから、うん、あー、そのやりにくいのか。ちょっとのこともできなくなってるんだと思うんだよ、この子は。あー、なるほどね。ちょっとのことってじゃあ例えば何、無垢的に、あ、じゃあ例えば腕にこうくっつくとかは、うん、もう全然できないでしょいや全然よ、出してきたな今簡単なのであんたもうやばいよこれ全然簡単なことじゃないでしょあ、そうそうよ、そんなのはできないよこの子は。ちょっとなんだろう、じゃあなんだろう、でもなんでも可愛いと思うんだよな。例えばだけど夏、うん、アイス食べますね、はい、一口ちょうだいって言って、あ、そういうのはいけるかもね。うん、それで自分でそのアイスを持って食べるんじゃなくて食べさせてもらう。あー、もう手は出さない。そうそうそう、あ、いいねいいね。相手のそのアイスをこうもらうとかでも、うん、ナチュラルにいけそうじゃない、うん、これもちょっと深刻なのではっていうものなんですもうなんか全部さ、彼氏系というかなんかちょっと片思いキュンキュンじゃないね。中身は好きだけど外見がタイプじゃないから完全に好きになれないっていう。これこの間話したよね、うちらも、うん、なんか話した、なんかそのどれぐらい動画上でカットされてるかですけど、でもこれはだから出てくる問題なのよ。いや、そう、結局人間って中身じゃんとも言うけど外見も大事じゃん、うん、っていうのも本当にそうだから、うん、64で顔、うんうん、半分超えてくるね。うんうん、顔って大事よ結局。だって言ってたじゃん、ムクの友達でさ、そうそう、めちゃくちゃいい人で本当に中身もう本当結婚してもいいぐらいいい人、いい人で付き合ったけど結局やっぱり顔が好きになれなくて少しのことが許せなくなって別れちゃったとか。え、でもうちが思うに、うん、その本当に中身が良くってかっこよく見えたっていうことがあるから、自分の経験上、うんうん、だからきっと中身が好きだったら、うん、顔も好きになってくるものだと思うの、うん、その上でならなかったっていうのは結構でかいと思うから。そうだね、多分合わないんだと思う。わかる。だから結局もう中身も最高ってめちゃくちゃ本当に心から思えた時って、うん、顔がマジ気にならなくなるとも思う、うん、逆に言ったらね、逆に言ったらだからそこを慣れてないってことは中身もいいと思ってるかもしんないけど、うん、多分 100% 合ってるとかではないんだと思うんだよね。そう、あの中身がいい人と自分と相性が合う人っていうのもまた別だったりするもんね。そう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 、多分相性はもっと合う人がいるのかも。そうなのよ。つまりこれはノーです。これはノーでした。ノーでした。うちらの判断はね、うん、はい、そうそうそう、でも好きにして、うん、好きにして、そうそうそう、でもね、そうだよ、うん、これはね、結構ね、そうなんだよなんかまた、なんか不快かもしれないですけど追われる恋難しい、自分が本当に好きかわからないっていうね。で、これもね、でも意外とあるあるだと思うんだよね。いや、やっぱり、そうだね、うん、そう、なんか追われる方が幸せと言いつつ、うん、やっぱり追ってる時の方が恋愛はしてる感はすごいじゃん、うん、でもこれその本当に好きかわからないって言ってるけど、うん、別に私はね、好きだと思うの、ちゃんと、うん、だからこの子は別に自信を持っていいんだけど、うん、好きっていうことにね、うん、だけどなんでそうやって思ってしまうかっていうからくりがあると思って、うん、追ってる時の恋ってやっぱり自分の方が好きだったりするわけだから寂しいとか辛いとかって感情があるじゃん、うん、でその感情って罠で、本当にその感情がもっと人を好きにさせるのよ。
わかる。寂しいって気持ちイコール好きじゃん、うん、で今追われてる恋って安心感とか愛情を注いでもらっての好きだから、うん、それって本当に素敵な好きだと思うんだけど、うんうん、なんて言うんだろう、寂しいとか切ないにの方がね、でっかいのよ好きな気持ち、うんうんうん、好きのでかさで言ったらね、どうしてもね追ってる時の方がね感じやすいというか、うんうん、辛い、あ好きだってなっちゃうから、うん、だから別にいいと思う。でもそれをどっちがいいかは自分で選べばいいと思う。その好きを追ってる時の方がね楽しいからそっちをしたいならすればいいと思うし、うん、だから今追われてる恋をしてると思うんだけど、うん、そこにも別に自信持っていいというか、うん、好きじゃないのかなとは思わなくていいと思うよっていう、うん、難しいですよねこれは。むずいの好きってあのね分かんないんで、うん、本当に難しい問題なんだけど、この子がそれでめっちゃ悩んで好きじゃないかもって苦しいなら別にやめてもいいと思うし全然、うん、多分合わないんだよ、うんうん、合わない子っているからね別に、うん、だからやっぱね好きなようにやる。そうだね、好きなようにやる。好きにやるっていうのがあるから。好きにやるっていうのがあるからね。ちょっとこれもまた好きってなんだ問題になってくると思うんですけど、うん、恋愛経験なさすぎて気にピなのか推しピなのか好きピなのかわからない。なるほどね。これ恋愛経験なさすぎてって言ってるんですけど、うん、いや恋愛経験なさすぎなくても1週2週ぐらい回ってくるともうわかんなくなってくるとかもあるから、そうそうそう、これはもうほんとみんな思ってると思う今。ちょっと推しピはちょっとおいでに、うん、推しピはその付き合いたいか付き合いたくないかって考えればいいんだけど、あのこれって気になってるのかな好きなのかなっていうのあるじゃないですか、うんうん、それ全部好きです、はいはい、あの推しピは別、うんうん、私なんか、ね、別にあの人のこと気になってるだけだしな、それ好きです、うん、全部好きでいいです。え、それ早くない？それなんかさ、解決したくない？え、なんかさ、でもそうじゃない？って思う。全部そうで、うん、でじゃあ気になるって何？っていう、うんうん、いう話になるわけ、うん、本当に気になってる場合もあるんですけど、私まだ好きまで言ってないんですけど、うんうんうん、っていうのはあるじゃないですか、うん、それももう好きですなんか今日なんかあったけど、あの人良かったな、好きでいいです、うん、でもう気になるって言ってる時点で、うん、なんで好きなんだって思うじゃないですか、ね、もう気になるってきっとこの年ぐらいになってきたらちょっとガード張ってる気になるなんだよね。あーその気になるって、うん、本当にいやまだ好きの入り口みたいな気になるよりかは、うちらが言う気になるって、うん、いや気になってるだけっていうかみたいな。確かに、だから小学校の時とかってもう気になるイコール好きだったじゃん、うん、そう好きだった好きだった、うん、もうそれの感覚でよくって、うんうんうん、ちょっと好きになるのがまだ怖いとか、うんうん、でもこの人まだなんかどんな人か分かんないし、うんうん、みたいな感じで保険かけてる気になるの場合の方が多いと思うの、もうこの年になってくると。なのでもうこの人の質問で言うともう全部好き。そうだねそう思ったらめっちゃ楽じゃね。めっちゃ楽じゃね。なんかさ、やっぱさ、誰かにさちゃんとそこを言われた方が納得できるっていうかさ、うん、自分だとも難しいから、まあ、うちらが今言ったけど、うん、まあ、うちらとかでもいいし友達とかでもいいから、うん、それは好きですっていうこのスタンプを押してもらわないと、うん、いいじゃん、みんな好きになっちゃえば。え、夏だしね。夏だしね、夏だしね。はい、ということでもう夏になったのでね、なりました、うん、あの、8月、8月ですよ、もう怖いです、もう怖いです、やばいよね、なんか夏祭りとかさ、花火大会とかさ、まあ、あの楽しんでほしいね、楽しんでほしい、夏らば楽しめるよね。あ、頑張ろうね、頑張ろうね、頑張ろう、スキピ作って花火大会まだ間に合うかなって思った方はチャンネル登録、高評価、無断転載、コメントよろしくお願いします。次の動画も見てね。せーの、おやすみ。